これまさにグランピングだね、俺にとっての。不思議なストーブにがっちりハートをつかまれて、ヒロシは思いもよらなかったグランピングの世界へ踏み出します。いやー、超いいじゃんこれ。そして迎える一人ぼっちのお正月ディナよいしょー、正月。まあー。2月23日夜10時放送、お楽しみに。いや、すげえなチムニー。